皆さんこんにちは、よそうです。今回は P5X についに実装された原作心の怪盗団最後の一人ノワールの性能を解説していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。ノワールは粘土属性の全体アタッカーです。ノワールは特殊な銃攻撃で大ダメージを与えていくキャラクターで、各スキルを使うと銃に改造が溜まっていきます。施される改造、銃の強化の種類はスキルによって内容が異なり、現在いくつの改造が溜まっているかはノワールの行動選択画面から確認できます。スキルやハイライトで改造を3つ貯めて銃撃で大ダメージを与えていくのがノワールの戦い方です。ちなみにノワールの銃撃スキルは粘土属性ダメージになってます。銃撃属性ではないのでそこは注意してください。それではノワールの各スキルについて見ていきましょう。スキル1では敵全体に粘土属性ダメージを2回与え、さらに敵全体に小生状態というデバフを付与します。ノワールは小生状態の敵を攻撃するとき火力がアップするため、まずはスキル1から使っていきましょう。スキル1で獲得できる改造は熱量改造といって、銃攻撃時小生状態の敵を攻撃するとき余ダメージがアップします。スキル2は敵単体に銃撃の特大ダメージを与えます。敵が小生状態であれば貫通がアップして火力が上がります。スキル2で獲得できる改造は鉄鋼改造です。鉄鋼改造は銃攻撃時メインターゲットに追加で粘土ダメージを与えるようになります。そしてスキル3は敵全体に粘土大ダメージ、敵が小生状態の時はクリティカル率が大幅にアップします。スキル3で獲得できる改造は拡散改造、銃攻撃時に敵全体に追加で粘土小ダメージを与えるようになります。そしてノワールのハイライトスキルは敵全体に粘土の特大ダメージを与え、超過改造という改造を獲得します。超過改造では銃撃ダメージのクリティカル率がアップします。すでに超過改造を獲得していた場合はハイライト自体の火力がアップするため無駄がありませんね。ノワールの使い方ですが、スキル1、スキル3、銃攻撃を順番に使っていけば OK です。ハイライトも3ターンに1回使えると思うので、銃撃状態の時はすでに改造が3つ溜まった状態で攻撃することができます。スキルで改造をため3ターンごとに大ダメージを与えていきましょう。ノワールのスキル一覧はこんな感じになっています。ノワールは固有スキルで改造の種類だけダメージを上げるため、なるべく3つ溜まっている状態で銃攻撃をしたいですね。またノワールは効果命中が高ければ高いほど自身の攻撃力とクリティカルダメージが上がります。攻撃力は効果命中が240で最大、クリティカルダメージは効果命中が210で最大になります。さらに改造を1種類消費するごとにヒートアップというものを獲得して自身を強化していきます。1層目で効果命中と効果抵抗がアップ、2層目で攻撃力と防御力がアップ、3層目でクリティカルダメージがアップします。銃攻撃を使う時には基本的に改造が3種類溜まっている状態で使うと思うので、一度でも銃攻撃を使えばヒートアップを全て獲得することができますね。2回目以降の銃攻撃はこのヒートアップのおかげでさらに火力がアップするというわけです。ノワールの武器効果一覧はこんな感じになっています。星5武器ではノワールに必要な効果命中をアップし、さらに小生状態の敵を攻撃するとき粘土ダメージアップ、改造を獲得した時攻撃力がアップするためノワールの火力を最大限発揮できる武器ですね。星4武器もノワールに大事な攻撃力と効果命中を上げてくれるため悪くないです。ノワールのおすすめ刑事カードセットはこんな感じになっています。効果命中で粘土ダメージが上がる知恵と愉快のセットが強力です。ステータスについてですが、先ほども言ったようにノワールは効果命中が高ければ高いほど攻撃力とクリティカルダメージが上がります。なので戦闘中の効果命中210を目指したいのですが、210まで上げるのは正直水着モコがいないとかなり難しいです。水着モコを持ってない人は戦闘中の効果命中が140になるように調整してあげるといいと思います。なのでおすすめメインステータスは月がダメージボーナス、星が効果命中、辰が攻撃力がおすすめです。効果命中が十分あるのであればクリティカル率を優先してあげてあげましょう。ノワールの凸効果一覧はこんな感じになっています。どの凸もノワールの火力を大きく伸ばしてくれるので優秀なものが多いですね。1つ目は最初のターン開始時敵全体に小生を与え熱量改造を獲得するので、スキル1を実質使ったような状態になります。さらに小生を持つ敵3体まで攻撃力とクリティカル率がアップします。3つ目は小生を持つ敵が1体以上でノワールの被ダメージがダウン、3体以上いれば粘土ダメージが大きくアップします。5つ目でハイライトの改造にクリティカルダメージアップが追加され、6つ目では各改造がさらに強化されます。スキル1の熱量改造は敵の効果抵抗をダウン、ス
スキル2の鉄鋼改造は銃撃時貫通が 12% アップ、スキル3の拡散改造では攻撃時クリティカル率とクリティカルダメージが 20% もアップして非常に強力ですね。今回はノワールの強み弱みを紹介する前にパーティー編成について紹介したいと思います。ノワールは効果命中を上げるのが非常に重要なため水着モコと相性抜群です。そしてバフ役としてはコードを編成してあげるのが最もおすすめです。コードを持っていない方は同じ粘土属性のリドルや敵全体にデバフを配ることができるリンを編成してあげると良いでしょう。ワンダーのペルソナですが、この前実装されたシバが相性抜群になっています。シバは3ターンごとに固有スキルを使うことで敵全体に強力なデバフを与えることができます。なので1ターン目2ターン目はディオニトスでノワールを強化、そして3ターン目ノワールの銃撃に合わせてシバに変更し、シバの固有スキルで敵全体にデバフを与えるという使い方が非常に強力です。ワンダーの武器は交換所で交換できるこの紫の武器がおすすめです。こちらの武器は持っているだけで敵全体の防御力ダウン、味方全体の効果命中と粘土ダメージをアップしてくれるため、まさにノワールのサポート用に作られた武器ですね。交換所で交換しなければならないため凸が進めづらいですが、3凸まで進めてあげると味方へのバフの量が上がるのでおすすめです。そして支援キャラはナビがいいですね。ナビも敵全体にデバフを与えつつ3ターンおきに敵の弱点を変更して味方1人を超強化できるため相性がいいです。このようにノワールはすでに相性がいいキャラクターが多数実装されており、パーティーの完成度が非常に高いですね。それではノワールの強み弱みについて見ていきましょう。ノワールの強みは何といってもその火力です。実装されてきた星5の全体アタッカーでもトップクラスの火力を持っており、強力な敵が複数体いる場面で非常に強いです。さらにノワールは相性のいいキャラクターやペルソナがすでに実装されているためパーティーの完成度が非常に高いですね。ノワールの弱みはパーティーの編成難易度がかなり高い点です。ノワールの性能をフルで発揮するためには効果命中を大幅に上げてくれる水着モコの存在がほぼ必須になっています。水着モコは限定星5キャラクターで現在は入手することができません。復刻を待つしかないのが辛いところですね。そしてワンダーについても交換所でしか交換できない武器、そしてこちらも交換所で交換するシバの存在がかなり重要になってます。パーティーが完成すれば非常に強力なのは間違いないですが、編成難易度が非常に高いと言えるでしょう。またノワールは敵が単体しかいない場合はもちろん、敵が高頻度で入れ替わるようなバトルも相性が悪いです。スキル1の小生デバフが敵が入れ替わるたびにリセットされてしまいますからね。大型の敵が複数並んでいるという場面で一番力を発揮できるキャラクターでしょう。ここまでご視聴いただきありがとうございました。ノワールは強力な粘土アタッカーですが、パーティーの編成難易度がかなり高いのがたまに傷です。細かい敵が大量に出てくるような場面にも向いてないので、大型の敵が複数出てくるようなボス戦に向いているキャラクターと言えるでしょう。性能をフルで発揮できるような場面では非常に強力なキャラクターですので、皆さんぜひ手に入れてみてはいかがでしょうか。このチャンネルではこれからも P5X の攻略動画をガンガン投稿していくので、もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。